雪がきれいと笑うのは君がいい。でも寒いねって嬉しそうなのも、転びそうになって掴んだ手のその先でありがとうって楽しそうなのも、それも君がいい。気づけばあたりはほとんどが白く染まって散らかってたこと忘れてしまいそう。意外と